今日から大分市の百貨店で京都展が始まりました。京都文化を楽しんでみませんか？時は本店で始まった京都展。春の開催は初めてです。会場では土曜日まで3人の舞妓さん、芸妓さんの踊りを楽しめるほか、和菓子やおばんざいなどの食べ物や扇子や和服などの工芸品まで、京都の文化を感じられるおよそ100店舗が並びます。こちらは京都で157年続く老舗の和菓子店、寛春堂の上生菓子です。職人が三角べらを手に一つ一つ手作業で作り上げていきます。まずはこの見た目ですよね。ピンク色の桜の形をしているんですが、もう見ているだけで可愛らしくて楽しいですよね。そのお味は？口に入れた瞬間、舌触りが本当に滑らかで、中のあんこが甘すぎず上品な優しい甘さなんですよね。抹茶と一緒に食べたいなと思いますね。そして1階の特設エリアで販売されているのは、こちらですね、春夏の限定の商品としておすすめさせていただいております。香り自体はすごく甘さのある香りなんですけれども、春夏のおすすめということで、爽やかさですとか華やかさですね、しっかり出ている香りですね。京都では中高生からも注目を集めているという人気のお香。お店に並んだたくさんの容器から様々な香りを確かめることもできます。おうち時間がこう結構長くなってきたっていう昨今の事情とかもありますけれども、こう自分を見つめ直す時間を作られる方も結構増えていますので、その自分をリラックスさせるというので、結構若い方も中心に、ご年配の方とかもお使いいただいております。京都の食と文化を存分に楽しめる京都展は11日まで時は本店で開催されています。